你好、フェイです。どんどん暑くなってきましたね。今日はエアコンについての話です。では今日もよろしくお願いします。天气越来越热了。在家的时候，我一般把空调开到26度，然后开电扇。虽然白天很凉快，但是夜里会觉得很冷。其实我有点怕冷，所以睡衣都是长袖的。大家一般开多少度的空调呢？到了夏天，很容易得热伤风，大家也要多多注意哦。いかがですか？では単語とフレーズです。把空调开电扇白天夜里怕冷睡衣得熱傷風。はい、次は中国語を見ながら2回目です。天气越来越热了。在家的时候，我一般把空调开到26度，然后开电扇。虽然白天很凉快，但是夜里会觉得很冷。其实我有点怕冷，所以睡衣都是长袖的。大家一般开多少度的空调呢？到了夏天，很容易得热伤风，大家也要多多注意哦。今日もお疲れ様でした。皆さんも熱中症とか気をつけてくださいね。では、下次见。